皆さんこんにちは、ゆカフェのゆかです。今日はこのちょっと秋冬にぴったりなプチプラのアイテムなどを使ったメイクアップっていうのをやってみようと思います。で、まあ目のお化粧よりもこっちの下リップの方に中心を置いたメイクになってますので、参考になったら嬉しいです。それでまあ皆さんお気づきかと思うんですけども、私髪切りました。イエーイ。まあすごい結婚式が終わったっていうほっとした気持ちと、あとちょっとイメージチェンジをしたいなっていう思いが重なって、本当はボブみたいに結構短く切る予定だったんですけど、狙ってミディアムをしたことがなくて、伸ばしてミディアムになったことあるんだけど、なのでちょっと今回は狙ったミディアムをちょっと楽しんでから、まあ、ショートにするなりまたロングにするなりっていう風に決めていこうと思います。なので温かく見守っていただけたら嬉しいです。それでは早速見てみましょう。メイクアップレッツゴー。まあ、今顔を洗顔してスキンケアまでやってる状態なので、いつものアネッサの日焼け止めからいきます。前髪があるのがすごい久しぶりで、どう扱っていいか分かんない。なんかこうここがさ、こう分かれちゃうと微妙なのかな。なんかこうやって下ろさなきゃいけないよって言われたんだけど、こう今までふわってやっちゃってたから、その習慣がついてて、でもメイクするときは一応ちょっとここに分けてやります。そしたらこのねイニスフリーのスマートドローインカラーコレクティングをまぶたの方この辺に塗っていきます。ブラシになってるんだけど、ちょっと液体を手の甲に出すようにしてそれを塗っていきます。でこのスポンジでまぶたにちょっとずつ混ぜていきます。目の下にも満遍なくちょっとだけ伸ばしてあげてください。そしたらいつものRM系のメイクアップベースを乗せていきます。じゃん、すごい見てる。じゃん、私の新しい髪どうです？かかった。 RM 系のリクイッドファンデーション101の色を乗せていきます。結構ね、ハマっちゃったよ RM 系って感じです。買って間もないっていうこともあるんだけど、肌なじみがめちゃめちゃ良くて、で崩れてるのかもしれないんだけど、めちゃくちゃいい感じに崩れてくれて、崩れるっていう感じがしなくて、こうなんていうのかな、重たいファンデーションとかつけると化粧した感がはっきりわかるんだけど、これはねそういうのがなくて、水分量がすごく多いから馴染んで浮くってことがないのかなっていう感じです。免税店で手とか、ね、試した時もこうつけた感じはあんまりしないタイプのファンデーションだったので、カバー力はねそこまでないんだけど、すっごいスチャーが好きです。でこのスポンジはね、この間オリーブヤングでセールになってたから買ってきました。最近は、スキンフードのパフをずっと使ってたんだけど、なくなっちゃって、でスキンフードが私が行ったところになくって、オリーブヤングでこれ買ってみました。薄いけどね、これでやろうかな。イニスフリーのマッチャアイブロウペンオーバンブラウンっていうお色味です。ちょっと暗めなのこんな感じで描いていきます。後ろのブラシでちょっとだけ整えてあげる感じでライターを入れていきます。ニースフリーのフェイスシマリングっていうのが一番の色で、目の下の頬骨のとこと、でこの中心鼻で、個人的にこのお鼻の横のここにハイライターを入れるのが大好きで、それはねこっちの 3C のブライトビームスティックをこういうふうに指にくるくるって塗って、その鼻の脇に縦になるように塗っていきます。さっきのねまぶたにさパープルの色味をのせたのと同じような感じで、こう色素薄めで透明感のある肌を作ってくれる感じがします。感じで、そしたら今日は眉マスカラをしないでこのままいってみようと思います。でこのキャンメイクのこの間買ったパーフェクトスタイリングアイズ14番のお色を使ってメイクをしていきます。この真ん中の白いキラキラパールを
ホールにのせていきます。結構キラキラなので、まあ、エホール全体っていうよりもこの目頭、中心っていうのかな、このまぶたの半分ぐらいをイメージしてのせていくといいと思います。落ち着いたピンクの色をのせていきます。ピンクベージュみたいな綺麗。それをさっきのせた半分、残りの半分あるじゃない、目尻の。こっちの色を使っていきます。目尻の方ポイントで足す感じ。目の下の方にもこの真ん中の黒目のライン、いいね。ただチークもキャンメイクにしよう。チークもキャンメイクのこのクリームチーク CL01 番を使っていきます。チークもね、このスポンジをセンチぐらいは切ったので、これからどんどんちょっとショートにボブっぽくしていこうかなとかも思ってるんですけど、一旦このヘアスタイルを楽しんでみたいと思います。それでは今日も最後まで見ていただいてありがとうございました。次の動画で会いましょう。バイバーイ、アンニョン。